開封すれば済むのです。ねえ、開封してくださいよ。ご機嫌いかがですか？バニラエースです。今回も前回に引き続きまして、レトロゲーム自販機ネスモスで買ってきましたもののうちの10本を現地で開封してきましたので、そちらの様子をご覧ください。はい、今日11月8日、またゲームインパクトさんのイベントに来ております。ネスモスで10個分回してきたので、現地で開封していきたいと思います。じゃあ1本目から、中は軽いのでこれはゲームボーイ系なのかなっていう感じですね。はい、あ、ゲームボーイ系ですね。はい、よっと、はい、ゲームボーイ系ですね。お、これはぷよぷよですね。はい、ぷよぷよ出ました。はい、じゃあ2本目いってみたいと思います。これもゲームボーイ系ですね。なんか軽いですね。はい。はい。お、黒いカートリッジのカラーも対応ですかね。はい。パワーブロックンポケットです。カラーも共通ということで。はい。で、3本目ですね。はい。あ、これはファミコンカセットが入ってますね。お、この色は、バンダイで、セイントセイヤですね、多分。はい。あ、タルルートくんでした。はい、タルルートくんですね。はい、これも嬉しいです。じゃ続いていってみましょう。あ、これもファミコンですね。はい。あ、これコナミですね。なんでしょう、コナミ。ハイパーオリンピックかな？はい。お、グラディウスですね。これ前回も出ました、グラディウス。まあでも当たりですね、これはね。はい、状態もそんなに悪くないですね。はい、でグラディウスでした。はい、じゃあ5本目ですね。あ、これもファミコンカセットが入ってますね。はい、じゃあ開けてみます。よいしょ。お、なんか色がちょっと不吉な色なんですけど、もしかしたら当たらないけどおにゃんこタウンとしときましょう。はい、ゴルフでした。はい、じゃあ6本目いってみます。よいしょ。あ、これはナムコかな。あ、ファミスタ88の可能性が高い。えい。あ、やっぱりファミスタ88ですね。昨日も出ました。はい、次はゲームボーイ系ですね。よいしょ。はい。お、スーパーロボット対戦 G ですね。はい、これはいいです。次がファミコンですね。あ、これはゲゲゲの鬼太郎ですね。はい、はい、ゲゲゲの鬼太郎でした。はい、キャラクターもの続きますね。はい、じゃあ、こちらも、ファミコンだな。はい、黒いカートリッジ、コナミか、コナミですね。はい、あ、すごい、グーニーズが出ましたよ。グーニーズ、これは名作です。最後、これもゲームボーイ系ですね。はい、えい。お、オセロワールド、オセロですね。これちょっと見たことないソフトなんで嬉しいですね。はい、ということで以上10本開封してみました。はい、いかがだったでしょうか。今回ね、10本分を現地開封ということで撮影してきたんですけども、実はですね、
この1月8日についてはですね、トータルで50本分ですね、ネスモス回してきましたので、あと40本分まだ紹介しきれてないという状態になっております。それはね、また順次ですね、動画の方で紹介していきたいと思っておりますので、またそちらの動画もチェックしていただけたらなと思います。それでは今回のですね、動画面白いと思っていただけましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録をしていただきまして、コメントなどいただけたら嬉しく思います。それでは次回の動画配信でお会いしましょう。バイナラ。